サイズの大きいマツダ CX-8 って交換時間がかかって大変、そんなイメージはもう過去のものです。というかタイヤフィッターがタイパもコスパも抜群すぎる持ち込みタイヤ専門店なので、無駄を徹底的に省いた作業効率、熟練スタッフによる一切の迷いのないスムーズな手際、もう終わったのと多くの客様から驚かれるスピードなんです。まるで F1 のピットはさすがに大げさですが、なんと4本経ったのに15分で交換し、工賃はこちら。コスパもタイパもよくタイヤ交換したいならタイヤフィッ